サンサーレナー、はい、夏、はい、ちょっと横見て、なんか変なやつ来てるよ、今夜も。まあ、こいつは置いとこうかね。じゃあ、後ほどね、紹介したいと思います。さあ、相方もいきますよ。あなたと一緒に旅するラジオ&インターネット TV、しゃべりは、旅ラジー。お相手と始末しようと。水太郎でーす。出た、呼ばれてもないの来た男第2弾、本当に来ちゃいました。今日オアシスね、大丈夫です、本当にね、オアシスだね。どこハワイに行ったんだっけ。ハワイ今日ね、出張ということで、ね、明日は来た。写真見たけど、どう見ても渥美半島にしか見えなかったんだけどな。まあこいつは置いといて、本当にね。あー、じゃあね、ぶつともと思ったら、こんばんは。初アシスタントだよ。どう、緊張してない？ねえ、大丈夫。いや、もう二人かわいいから、もう大きな声でね、元気よく行きたいと思います。そうそう、見てたよ。早速ね、イベント情報があるんだけど、ちょっと開いてくれるかな。はい、もうね、もうね、番組ではおなじみですね。ホビーメイト、島田さんですね。ちょっともうちょっと上上げて、上上げて。はい。ね、2017年編み物の春夏合同展示会がですね、今週の土曜日、2月の25日、9時から、9時半から15時半ですね、会場はですね、サーラシティ浜松3階にね、行われます。これはね、本当にもう一流メーカーがですね、なんとどこよりも早くですね、はい、この、浜松で展示会を開くということでございますのでね。ちなみにプチトマトの2人は手芸は好きですか。はい、クラブに入ってました。え、本当に手芸クラブ入ってるじゃん。例えば何かあるの、作品とかって。え、作品何の嘘じゃない。その大津くんって何。手芸クラブで作った。オリジナルキャラクターなんだ。すごい、ちょっと見せたの、見せたの、コラボね、いいかもしれない。あ、どうですか、これちょっとラインスタンプだから、ガミさん、ガミさん、お願いします。あ、そう、本当その手芸にね、本当にぴったりなこの2人なんですけど、なんとですね、今回はこのホビーメイト島田さんを通してですね、プチトマト、そしてね、リスナーさんへこのね、はい、なんと昨年のおもちゃ大賞を受賞しました、はい、ラバミをご提供いただきました。ありがとうございます。なんとね、早速ですね、このラボ編みをですね、なんとレモンが今日は PR してくれるところ、はい、お願いします。はい、元気よく。このラボ編みは、うん、ずっとした毛糸でマフラーや手袋などが必要なので、うん、レモンはこのラボ編みで人形を作ってみたいと思います。すごい、人形もお願いします。本当にね、ぜひともね、あのこの一つ提供いただいたってことですので、ぜひともね、ちょっと二人でいろんなものを作ってさ、またフェイスブックやいろんな SNS でね、やってね、こういうの作ったよとか、ね、今日はなんと島田さんを通して浜中さんの本社の方も今日聞いてくれて、ありがとうございます。ちょっと手を振ってくれてね、嬉しいね、本当ね。そんな感じで、ぜひとも皆さんね、2月の25日サーラシティ浜松ですね、ホビーメイト島田さんの2017年編み物の春夏合同展示会の方に遊びに行っていただきたいと思います。詳しくはですね、ホビーメイト島田、ホビーメイト島田でこれでですね、ぜひとも検索していただくとね、詳しい情報が出てます、はい、島田さん、そしてどうもありがとうございましたね。また遊びに行きたいと思います。さあ、このね、ラバームが当たるですね、プレゼント、抽選なんですけど、いろいろまたメッセージも送っていただきたいと思います、メールはコムジェプラスアットマーク fmharo.co.jp、 ワックスは0534588655、ハローガーガーでお願いいたしマッシュレーター。さあさあ、水太郎、ちょうど先月の、ね、放送が終わってすぐでしたよね、はい、森町児童館豆の木大会で突如現れた、ね、キャラクターなんです。これって何なんですか、一体。水太郎はですね、うん、合言葉が、うん、ハッピースマイルエクササイズということで、ニットを持ちまして、はいはい、皆様のね、日頃溜まったストレスを全て受け止めましたよね。なるほど、なんです。そういうことですね。もう早速 PV もね、あのあったんですけれどもね、もうプチトマトのついでに撮った PV でもね。いや、でも本当に子供たちに大人気でね、実は、ね、本当にこの間の日曜日ですね、サッカーフェスティバル2017の会場にもね、当日で大人気だったんですけど、じゃあせっかくですね、ちょっとサッカーフェスティバルのレポートお願いします。そうですね、あの全国から36チームがね、はい、1000人以上ですよね。はい、コンピナンサーのね、うん、皆さんとかね、うん、お世話になりました、うん、ありがとうございました、皆さん、ねえ、本当でね、はい、それだけでいいんですか。本当に子供のね、考えるね、姿にね、もう水田、はい、プチトマト以上に緊張しちゃって、自分が一番テンパっちゃってございますけれどもね、本当にね、これはね、昨年からね、始まりましたサッカーフェスティバルなんですけど、今回は第2回目ということなんですけれどもね、もう早くもね、来年度第3回目がね、もうね、決まってるということで、それ今回はね、大会アンバサダーにね、あのとね、あと、
元本田さんね、そう、日本大の本田康人さん、それとお笑い芸人のワッキーさんも来てくれました。そしてね、スペシャルゲストね、みたらしちゃん綺麗だったね、カテリーナさん、今夜聞いてくれてるって、カテリーナさん手を止めてね、本当にね、もう水太郎がね、カテリーナラブになっちゃいましたね、本当にね、だったんですけれどもね、あ、そういう感じで本当にサッカーフェスティバル、それでまたね、あの協賛ねしていただきました岡目堂さんね、プチトマトがね、今山北郎とやってますけど、本当に三日目ユーバーガーアカデミーの皆さん、本当にたくさんのね景品を出して、それを配らしてカテリーナさんもなんと三日目ユーバーガーのね T シャツをね着ちゃったりとかしますから、すごいですよね、本当に ね、じゃあこれからもね、喋れば食べれちゃうサッカーフェスティバル2017アニサッカーフェスティバルね、応援したいと思いますので、またぜひ皆さんね遊びに来ていただきたいと思います。ありがとうございます。さあさあ、プチトマト今月はね、バレンタインがあったよね、チョコあげたのかな誰かにちょっと気になったことはあるんですけど ね、それ実はね、それを記念して PV もね作ったんですよ。そしてポストカードもね、今日は限定発売となりました。拍手。これも予約が殺到してましてですね、本当にまとめてね買ってくれるね、はい、ちなみに水太郎は、ゼロでは今日はね、ついでにね、あ、そう、無理やりプレゼントしたいと思いますね、本当にまとめ買いしてくれて、今日ね奥山さん来てるから、奥山さんね、こんばんは、なんかまとめて買ってくれて、俺ね奥山さんなんとね、ちょっと体調崩されてる、この度最終節が決まったので、おめでとうございます。ねえ、本当ありがとうね、あとでプチトマトからはね、あれねプレゼントしたいと思いますのでね、これでプチトマト、なんか今日これを買ってくれた皆さんに何かチョコレートあるかな、どっかな、なんとプチチョコをねえ、ねえプレゼントしてくれるという方で、ぜひともらっていただきたいと思いますね。ミスタローこの間もらったらいいよね、はい、じゃあそんな感じで、ぜひともバレンタインディ PV のレストランポストカードのみたいなお楽しみいただきたいと思います。さあ、プチトマト、プチトマトにたくさんのメッセージ届いてますので聞いてくださいね。ミスタローには ないかなラジオネームマサヤンから、こんばんは、プチトマト、アシスタント、初アシスタント、おめでとうございます。ねえ、バカ像を踏むために合格が届くようになってきたよって、これからも応援してますよ。ねえ、はい、そしてラジオネームミヤちゃん手を取りて、ミヤちゃん、ねえプチトマト、こんばんは、はい、今日はスタジオの外から応援してるからね、頑張ってくださいね。ねえ、水太郎も楽しみにしてますよ、水太郎も、はい、そしてね、こちらね、ジブロ姉ちゃんからね、こんばんは、ジブロ姉ちゃんね、なんと本に書いてありますけどね、このように、はい、あずさ、あずさの50周年の起点取りかをね、これプレゼントしてくれましたけど、ありがとうございました。オアシス水野さんで書いてありますよ、ね、おめでとうさん、ハッカーフェスティバル ね、お疲れ様でしたと、はい、いうことでね、これからも頑張ってくださいね。はい、そしてこれ何、これ水太郎のマザー水ウレットって、これ何、これ、ね、ハワイからね、ハワイオアフトカッコハテナになってますけどね、本当にね、松田さん、水太郎さん、こんばんは、オアシスのオアシスさんの代わりに集まる新体だ水って、これ、自分で送ったんじゃないのこれ、自分で違いますね、誰ですこれ。あ、そしてね、久しぶりのたるみ改善家さんやり、こんばんは、抹茶さん、水太郎かっこまだ会ってないけどそしてプチトマトちゃん、こんばんは、いつも元気もらってますよ、応援してるからね、ありがとうね。そして名古屋からですね、めぐみちゃん、こんばんは、水太郎さんはじめましてかっこ笑いそしてプチトマトちゃん、こんばんは、かやばかやばいや、頑張ってくださいね、嬉しいね。はい、それで豊橋のゆういちくんからね、今夜の放送はプチトマトがメインなのかなってことなのそうだよね、こいつは決してね、何でしたっけ、バターでございます、バターでございますね、さあさあ、周りの濃い大人に負けずに頑張ってくださいね、元気出して頑張ってね。はい、そしてアロハ水太郎、ね、松代さんとプチトマトちゃんの足を引っ張らないようにハッピースマイルで頑張ってくださいね、あなたの心の給水ポイントオアシス水の結局自分で送ってやるさあさあ、そしてストラムやないからも届いたよ、先日のサッカーフェスティバル大成功でしたね、水太郎も大人気でしたね。でそしてなんとカテリーナさんがプチトマトポーズ、これやってやってて、ね、やってくれたんで嬉しかったね、あの世界的アーティストがねやってくれたということでね、今日は緊張するかも、頑張ってくださいねってことですね、ありがとう。そしてね、ラジオネームゲンちゃんからって言って、ね、サッカーフェスティバルお疲れ様でした、プチトマト頑張ってたねってね、またね、来月のプラレールイベントね、体調を見てね行きたいと思っております。あ、そしてラジオネームキューちゃんから、こんばんは、
年しゃべり場旅ラジ201回おめでとうございます。もうほんと新生ということでアシスタントがプチトマトちゃんね応援してますよ。将来一流の女優さん目指して頑張ってください。もうね、もう最近はるはるがね、もう東京行ったからね、はい、もうね、キューちゃんね、カメラもね、あんだね、はい、もうこれからプチトマトいっぱい撮ってくれると思いますけどね、はい、でもカテリーナもやっぱり撮ってたよね。ラブでしたね。よかったですね、もう。何気ないよ。すごいね。ありがとうございます。はい、そしてね、スタジオ前のゆきちゃん、こんばんは。今度ね、西高へパンを売りに行くよって、プチトマトちゃんも頑張ってね。はい。ここでね、201回を記念にですね、なんと名前、ラジオネーム変えたそうです。サローちゃんいるかな？プチサローちゃん。ハイテンションのサローちゃん。本日はニャンニャンニャンで猫の日なんですけど、プチトマトさんは犬派ですか猫派ですかどっち？犬派です。ニャンニャンニャンいいな、いいな、もう正直でいいな、本当にね。さあさあ、ということで犬好きのね、ファンの方、どんどん送っていただきたいと思いますね。さあ、そしてね、下でものチームストップ、ヨモピーでよって、ヨモピーはーいね、この間のね、サッカーフェスティバルお疲れ様でした。ちょっとカテリーナさんに会えなかったのは残念で、ヤマピーもやっぱそこなんだね。さあ、プチトマトちゃんに質問ですよ。将来の夢とか目標って何ですかってことなんですけど、じゃあ、レイノンからどうぞ。今、岡部堂さんのアカを紹介したり、はいはい、ダンスをしているんですけど、もっといろいろなお店の自慢の商品をみんなに広めてくれる。なるほどね、すごい。だってもうすぐほらほらラブアミにして、ラブアミもうラブアミをね、もうすぐ見たらどうか隠すから、これをね紹介することになったんですからね、本当にね。ぜひともまたな、お二人ともこれいろいろなもの作ってね SNS に上げていただきたいと思います。ありがとう。はい、じゃあナッツの幅だから、どうこの前太郎さんと一緒に撮影をしたので、なるほどね。またいろんなね、テーマを持ってね、これからもね、PV ね、撮影していきたいと思います。またそれに合わせていろいろね、あのグッズも販売したいと思うので、はい、頑張ってください。プチトマトでした。ありがとうございます。